今回もご視聴ありがとうございます。風の谷のサテウです。皆さんごきげんよう、サテクのレミーこと、ローズマリーです。今回は、こちらのメルカリ箱を見ていきます。この前のアスカ編に続いての登場ね。これはどうしたのさ。23日譲渡編やコメント欄でおなじみの青ガエル車両くんに、三つ C の中間を代理購入してもらったんですよ。なるほど、じゃあそれをメルカリ経由で送ってもらったのか。ええ、では早速開封してみましょう。おや、どうやら今回も添え状を同封してくださったようですね。お、じゃあ私読むよ。ありがとう、お願いします。じゃあ行くよ。風の谷のサテウ様へ。はい。どうも、青ガエル車両です。どうもどうも。まずはルシエルの受賞の件、おめでとうございます。ありがとうございます。で、今回はお祝いに紅白のビートレをお送りします。さ、受け取りやがれください。とのことです。なるほど。ありがとうございました。なんか、そこはかとなく2000年代前半のブログっぽさが漂ってない。行間の取り方がブログのそれでしたね。にしてもお祝いに紅白のビートレとは、なんと粋な計らいでしょうか。ねえ、やっぱシエルのお祝いってぐらいだから、軽級かな。いいですね。見てみましょう。何回じゃねえか。大穴で草。まあ確かに2300も紅白でしたね。うわぁでも嬉しいな。ピカピカの新品ですよ新品。それに、ほとんど銀線みたいなもんだし、シエルのお祝いにはぴったりだよね。そうかな。まあ、京急も何回も似たようなとこがありますからね。ありがたくいただきましょう。ありがとね。で、2300が2両分入ってきたってことは？ええ、何回2300系、フルコンですね。くさ、2連4本の少数勢力とはいえ、フルコンプした時の達成感はやっぱり格別だね。そうですね。グラデーション付きの紅白帯でめでたさもひとしおです。しかし、側面から見ると銀線そっくりだね。ちょっと並べてみてよ。よいしょ。くさ、思った以上に似てますね。お顔もなんか、似てる。どっちも急行灯が外側寄りですからね。2300系の京急ポテンシャルは存在高いものかもしれませんよ。無茶をさせるな。では、ありがたく組ませていただきます。感謝。うわぁ、仕切りのこれ懐かしいですね。あ、これまだ仕切りが入ってるやつか。2013年のキットだって。9年前。再販ロットの2300ってそんな前だったっけ？ SHG ってだけで最近な感じですが、1両分がきっちり分かれてたりするので、やっぱり一昔前のものなんでしょうね。マグネットカプラーも入ってますし。新品状態のマグカプ見るのいつぶりだろ？時代ですね。でも、製品自体は時代を感じさせない出来だよね。ええ、グラデーションもバッチリです。ドア枠の塗り分けも綺麗だし、いい製品だこれは。やはりキットは偉大だ。さて、見てるだけじゃ仕方ないので、組み立てますか。だね。このキットの接合はどんなもんなの？屋根妻の愛はピカイチですよ。側板はちょっとシビアですが、取り付け爪のバリを削ると組みやすくなります。また、ガラスだけでなく妻板でも側板を保持できるようになっているので、屋根と側板のラインに歪みが出にくくなっています。組みやすいように工夫してくれてるのかな？そうだとしたらありがたい配慮ですね。さて、ここまで組めたら次は足回りですが、大運転快速急行編成化を見越して、N 台車で組みます。急に字面が強いなもう。詳しくは南海2021編をご覧いただくとして、台車を組んだら次は前面です。今組んでいるのはパンタが極楽橋型にある2300型なので、説明書に従ってホロ付きの前面を取り付けます。パン付きホロ、いいね。でも、ペアの2350型は前パンホロ枠付きで、隅に置けませんよ。こっちもいいね。やっぱそうですよね。にしても、2300に軽量ボルスタレス台車とは、なかなか度胸ある選択じゃない。色とストックの都合だけで選びましたが、これは確かに、山岳路線対応という2300系のアイデンティティにそぐわないチョイスですね。まあ、加藤が小型車両用台車、即張り干渉ゴム式台車1、ビートレイン小径対応品、とか出してたらそれはそれで恐ろしいけどさ。神経性8800がバカ売れした世界線かな。そしたらまあ、ここは素直に純正レリーフに金属車輪で組みましょう。前面カプラーは大運転編成を組むまで、このままにしておきます。台車レリーフの向きは良いか。かっこ良いです。そうじゃねえだろ。説明書通りボルスターアンカ支持部が外側になってるんで、多分大丈夫だと思いますよ。じゃあこれで素組みはオッケーだね。となるとついに。南海2300系、フルコンプ達成です。おばあちゃんと村秋と青ガエルに感謝ですね。さ、そういえば1編成は村秋がくれたんだったね。懐かしい。現状では桜とコスモスが在籍しているので、残りの2店舗編成にもステッカーを貼ってみましょう。なんでその2編成だけあるんだよ。桜はバラ科で、コスモスはコスモスですからね。コスモスは菊科だ。ちなみに残りの2編成は知ってるの。パンジーとハボタン。公園科。花水木とシャクナゲだろう。ああ、どちらも綺麗な花ですが、愛称はどんな由来で？沿線プロモーション、高野花鉄道の一環らしいよ。なるほど。西洋桜や尺投げ園など、高野山には花の名所が数多くあるんですもんね。ほら、こんな鮮やかな車両が4本もいるんだから、早く貼ってあげないと。よし。じゃあ尺投げの第3編成から貼っていきましょう。まずは側面の相性ロゴ。大判で切りやすい反面、ズレが目立ちやすいので注意して貼ります。次に南海ロゴ。
イタリックがかかっているので、それに合わせてカットすると余白が目立ちにくくなるかもしれません。でも、ここってそもそもあんまり目立たないよね。そうなんですよね。実写はもう少し白帯が太いんですが、まあ自己満足ですね。そして何回の CI ロゴ、シャバンと続けて添付すれば、側面はきっと軍艦用ということになります。前面用のステッカーもありますが、今後いじる可能性を考慮して、今回は添付しないことにします。ただ、後期品のステッカーはヘッドマーク付きの豪華バージョンなので、貼ってあげるとより華やかになると思います。え、前期後期でステッカーの内容って違うの？そのようです。使用済みで恐縮ですが、これが2005年の前期品のステッカーです。あ、2000系と共通なんだ。そして2013年の再販時に別紙に分かれましたが、これら2枚には相補性が見受けられます。2300系用の方には収録されていないバリアフリー関連の表記ですが、2000系には若干多めに収録されています。でも CI ロゴは少ないね。その分は2300系用が2両分とは思えないほどの量を収録しています。予備分を両者で分担しているように見えますね。なるほどな。てか、2000系の方に4両編成用のシャバンががっつり収録されててくさ。やっぱり、2両の売れ行きがあまり良くなかったんでしょうかね。まあ、これらの収録内容はまとめ買いするファンへの配慮なのか、それともまとめ買いを誘引する何回の契約なのかはわかりませんが、こうやって用意してくれるのはありがたいことです。お、出たな2000系。兄弟形式ながら、屋根や側面に大きな違いが見られるのが特徴ですね。特にパンタの違いは大きいよね。なんで機種だけじゃなく搭載位置まで違うんだろう。整備が楽なシンパを乗せたかったけど、17メートル車ゆえにシンパを2機置くスペースがなかったとかですかね。あくまで予想ですけど。予想かい。まあ、趣味的に面白いのは間違いないね。まあね。そんなわけで、花水木編成にも愛称ロゴを貼れたので、晴れて桜、花水木、尺投げ、コスモスの4編成を揃えることができました。尺投げ編成となった2両をくださった青ガエル車両に、改めて感謝申し上げます。青ガエル、ありがとう。ありがとね。そういえば、BGM 変えた。そんな髪切ったみたいなノリで、まあそうですね。意外と多くのコメントが寄せられて驚いています。勝手にビートレのテーマみたいに使ってたもんねあれ。にこやかマウンテンね。まだ言うか、爽やかサンシャインだろって。めちゃくちゃいい曲です。そういうならどうして変えたの？エゴ？できる範囲のものは全部内製化したかったんですよ。いろいろとそっちの方が気が楽ですからね。なるほどね。まあ確かにいくらフリー素材といっても、人様のものには変わりないもんね。そうなんですよ。だからそろそろ卒業しなきゃなと。なるほどね。それはそれで大事かも。そんなわけなので、新しい BGM の方もよろしくお願いいたします。ちなみにこれはなんて曲なの？サテウが書いたんでしょ？にこやかソドンタンとか。ふざけるな、いい加減にしろ。といったところで、今回はこの辺でお開きにいたしましょう。今回も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。それじゃあまた次回の動画も、よろしく。